俺様に調べられないことはない。あの硬いくちばしの端がキューッと鳥が笑うなんて何かおかしいぞ。地面から氷がしまった。足が地面にくっついている。俺のスタンドの足も氷で。この鳥はしやがった。走ってくる。しまった。トンネル全体にトンネルを出なければ。そしてつららの根元から凍り始めている。いるんだ。空気のなんてパワーなんだ。耐えきれない。